海外とかでもあれですか、ヌチマス販売してるんです？まだまだ、まだ今から、はい、いいですね、これを機にね。すいませんね、ツイキャスの皆さん、ちょっと一旦切れましたね。タイ国はですね、はい、まず僕ヌチマス作る前にデンファレというのを作ってた花をね、はい、それは苗はタイから買ってきてたの。そうなんだ、うん、だからその苗界にタイに行ったり、はいはい、まあいろいろと何度か行ってます。タイからこの 花の苗、そうそう花の苗をね。へー、そうなんだ、はい。あ、はりまるさん、僕は竹内力に似てるってたまに言われますな誰俺たまに雰囲気がね、誰に似てるって。竹内まりやね、竹内力、竹内まりやって似ても似つかないですよこれは聞いたことあるけど名前見た、あ、顔は見たことないからあ、送りバントさん、社長来年は社員旅行バンコク行きましょうって入ってますよ社員旅行ね、バンコクよりね、はい、ほとんど世界もう何十カ国か行ってるのよ。ですよね。何回すごい。だから行きたいのは、うん、どこへ行きたいかね、今一番行きたいところ、まあ、今行きたいというのはないかもしらんけどないんですかただただ一番感動したのはね、はい、やっぱりフランスの、はい、シャンゼリゼ通りっていうのは凱旋門がある通りはね、やっぱりなんか何百年前のものがさ、ね、そのまま残ってるのよ。その街並みが、うん、例えば沖縄だと古いのは全部壊して新しいのを作るじゃない。当たり前だけど、あっちはねもうこのビルは壊していかんわけ、うん、内装は変えていいけど、うんうん、外面は絶対変えない。だから昔のヨーロッパ貴族がいた時のものがそのまま残ってるわけ。うん、それはやっぱり壮観というかすごいなと思った。なんか重みがありそうですね、見てて。高橋社長がね、パリの凱旋門のシャンゼリゼ通りにいるっていうなんか想像が全然つかないんですけどね。つかないよね。つかないよね。あれでも3、4回今、ゴーエクエイショーみたいなやつ、3、4回つかないよね、うん、僕も別に行こうと思って行ったんじゃなくて仕事でしょうがないから仕事しょうがないってそんないや、ね、またね、CM 挟んでね、またたっぷり、まあ、バンコクの話もねしていきたいと思います。はい、はい、こんばんは、どうも、ね、ありがとうございます、はい、おー、そうね、沖縄、ヒロさん、沖縄はやっぱり僕らはね一番この空気感が馴染んでるし、うん、住みやすいよね。沖縄が住みやすい。で毎日この贅沢な夕日とか見えるしね。ね、本当贅沢ですよね、これは。今日ももうあっという間にも日が沈んでしまったけど、うん、うん、そう、まあ、沖縄の、ね、古い町並みっていうのもね、ちょっと、まあ、首里城のあたりとかちょっと田舎でしかね、うん、もう残ってないんですけどね。はい、はい、張丸さん、カレー作ると思って食材が足りない。おお、やっぱりね、今近代的だから食材を買いに行きながら聞いてますって、イヤホンで聞いてるんです、ね、そうなんだ。あ、モロッコね、モロッコ、はい、モロッコ、はい、ということで、はい、レッツ深呼吸ビアガーデン B サイドからお届けしてますけど、はい、もうあっという間に、オープニングから30分経ったらもう、ね、いい感じ、夜景がね、うん、キラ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 綺麗な夜景が見える時間になってきました、ね、なんかこの風もいいね、うん、で、ね、ちょっと話戻るけど、うん、10月1日に帰ってきたら、うんうん、先週の放送で話してたその花火、うん、嘉手納町、北谷町、はいはい、宜野湾市の、うん、もう花火の共演がすごかったらしい ね、 あれはすごかったね。僕はもう宜野湾の羽黒祭りにしかいなかったけど、うんうん、北谷にいる人とかあの辺の人も3カ所見れた人もいて、うんうんうん、すごかったらしいよ、うん、自分も3つ一緒に見ましたからね。あ、見た。あ、自分はもう高いところに登って読谷の
そっから3つ見ました。3つ見た、うん、贅沢だね。そうですよ、もう最高でしたね。ここからが一番贅沢じゃないの。こっからは2箇所が見えるんですよ。宜野湾の羽黒祭りはちょっと見えない、スタイミーになっててあれなんですけど、まあ、僕は羽黒祭りの会場にずっと夕方からいて、うんうんうん、もうそこでずっと飲んでたんですけど、あやっぱ花火はいいね。うーん、最高に綺麗でしたね。本当にね、いいですよね、うん、なんか夏の終わり感があってね、またね今回のやつはね。あそう、うん、なんかとってもなんか感動しませんでした、今回の花火。近だけかな。いや俺はもう花火好きだから、うん、いつでも感動してこう涙がわーってこう落ちる。え、似合わないからやめてそういうこと絶対嘘だよね。いやいや、これはないけどねそれびっくりしたよ今雨が降った時に水が降ってくるびっくりしたって分かるでしょ長い付き合いだから。まあまあね、うん、まあねまあでもね、あの祭りもね無事終わって、うん、やっぱり羽衣祭りって8月の第2土日が、まあ、いつも の日程だったのが、うんうん、今年初めてこんな遅い時期までずらして、でもやっぱこの空気感でしょ、暑くないから、うんうん、もうみんな本当に楽しめたっていうか、この時期いいねってことで、うんうんうん、もう定着するだろうね。あでまた重なっちゃうんだ。そうそう、多分来年も、うん、重なると思うよ。あでもね、あ花火の競争ね、うん、また今回みたいにあるし、ある程度さ、うん、お客様は分散した方がいい。片方にこう偏ると、うん、もう半端じゃないのよ交通渋滞が。あそういうことね、行くのも嫌になるぐらいだからうん、うん、だからちゃんと分散してたから、うんうん、みんなそこにね地元の行けたと、祭りに行けて、うんうんうん、楽しいね一夜を過ごしたんじゃないかなと思って、うんはいはい、社長は祭りとかは行くんですか。もう若い時から行ったけど、うん、もう年だから、うん、あまり行ったことない今年はどこのエイサー祭りも行かんかった。あエイサーも見てないんだ。でだからエイサーの時にうるま市で花火もやるけど、うんうんうん、それも見てないな。へえそうなんだ。お祭りでぬちまわすソフトとか出したらいいんじゃないですソフトクリーム。ぬちまわすソフトはね、うん、会社で作って持って行ってもね持っていくまでに溶けてしまうのよ。いやいや社長社長別にね会社で作って持っていくんじゃなくて向こうでなんかね結界を向こうにセットするわけね。そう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 、うん、その作業も大変なもんだからまあそうですねで保健所の許可も得られていかんでしょあれ。ああそっかそっかそっか、ね、まあ美味しいからな、ね、これは27日に那覇のねそのぬちまわすソフトクリームの店舗はちょっと覗いてきたんで、はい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 、またそこから、まあ、1号店なんで、うんうんうん、どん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 発展していけば、ね、祭り出店もね近々可能かもしれないしね、うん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 、楽しみにしてます、はい、すごい次男坊のキャラがなんかいいなっていう感じで、ね、さっき写真見たらとってもね柔らかそうな表情でヒロさん、モロッコがモロッコ行かれたんですね。モロッコ素敵だったですね。沖縄住みたいけど就職先がないイメージ、うん、まあないこともないんだけどね、うんうん、あるんだけど、まあ、内地に比べたらちょっとねバリエーション的な仕事のバリエーションは少ないかなっていう。モロッコといえば、はい、モナコにも行ったことあるのよ。へモナコ、あモナコですね、うんF1 で有名なモナコ。あそこのなんで F1 が向こうでやってるか分かる。モナコで道がね、うん、こんち海岸から山まで、はい、こんなして道があるわけよ、うんうん、こんなしてってラジオですけど社長こんなしてってどんなしてこれくねくね見えるでしょ。あラジオか、うん、これどんな要するに鉢を平たくしたような道があるわけだ。はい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 、そこを高速でやるからね、うん、で見る人も、うん、H コーのこんなでっかいものでこんなでっかい50センチぐらいの角で作って、うん、観覧するような、はい、感じなのよ、はい、なんでモロッコでやるかと思ったら、うん、小さい国で道が狭くて、うん、で急に山に上がるからま、うんうん、っすぐ上がれんわけよ、うん、だからもう
そのイルファ坂みたいな感じのがすごもっとすごいわけです。あ、そういうところでレースやって、あ、ヘアピンカーブみたいなのがたくさんあるわけですね。そうか、それがたくさん、ヘアピンカーブ、そうか、ヘアピンカーブって言うんだ。ヘアピンカーブが、はい、たくさん。社長、八を平たくした。ヘアピンかかったことないのよ。ヘアピンカーブを八を平たくした。平たくした。漢字の道。すいません、社長ラジオ慣れてないんで、はい、これがとかあれがとかこんなとかっていうんで、いろんな擬音語が出てくるんですけど、想像して聞いてください。はい。はい、すいません。可愛いんですよ、社長。最高。はい。最高。まあ、宜野湾市の花火って別に有名っていう感じじゃないんですけど、まあ、僕ら地元なんで、うんうん、すごく祭り会場が、あれは大きなこの、まあ、丸いグランドみたいなのになってて、で芝生が、まあね、敷き詰められてて、うん、こう地べたに座ってステージを見ながら、うんうん、でその周りを出店があるっていう感じだから、うんうん、ものすごく雰囲気がいいんですよね、羽衣祭り、うん、それでまあ人気も高いんですけど、うん、でもこの3つの中で、はい、まあ、個人的には見比べた結果、うん、野国総監祭りが一番すごかったです、花火、うん、あそこは毎年すごいですね、結構2000発でしたっけ、今年は確か2000発だった、うん、野国総監、あれはカデナ、カデナです、カデナ飛行場がある近く の、 カデナ町っていうところの野国総監祭りっていうのは、この野国総監っていうのが日本で初めて芋を持ってきた人らしいんですよ、うんうんうん、ね、野国総監なんか400年祭かなんかあったんじゃない前、その野国総監が持ってきたインドかどっかからね、海外から持ってきて、はいはいはい、うん、その芋が薩摩に渡って薩摩芋になったりとか、うんうんうん、だから芋の日本の原点はこの沖縄県嘉手納町の野国総監なんだよね。すごい。合ってるそれ？解説合ってるかな。あ、じゃあ今普通にすごいなと思って聞いてました。いやいや合ってるでしょ。合ってますよね、大体。要するに、はい、沖縄がまだ日本じゃない時の話だから。そうですよね。だから日本で言うんだったら、うん、薩摩だのよ。ああ、そういう意味なのよ。あ、なるほどね。はい。あ、そういうふうな解釈になりますね。だって僕たちもそのインドからもってインド芋って言わんさ。うんうん。うんうん、それは沖縄に来た時の話、日本に来た時の話だから、うん、ね、へえ、そっかそっか、日本のを広めたのは薩摩から広まった、あ、なるほど、だから薩摩芋、はいはいはい、ひがむことない、あ薩摩に持って行ったのは沖縄からだと、うん、はいはい、あでもね、やっぱりどこでもさ、この先人のこの持ってきたものが、うん、もう今、うん、普通に食べてたりとか、うんうんうん、使ってたりとかいろいろもあるけどさ、うんうんうん、昔は運ぶのも船しかなかったじゃん、うん、今はもう飛行機でも、うん、貨物もしょっちゅう出入りしてるから、うんうんうん、いろんな まあ、有害 な、 なんか虫とかさ、いろんなのが入ってきて、うん、なんか自然のねあれを壊してるとかって話もあるんだけど、うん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 、そう、そのな、まあ、今回ね、そのバンコク行った時に、うん、これまだ日本にないよって言われたのをちょっと見せられたんだけど、はいはい、シークワーサーみたいなこの、向こうでいうライムらしいんだけど、ライム、うん、アメリカンフットボールみたいな細長いみたいなライム、へえ、これ香りも良くて、うんうん、うまいんだけど、うんうん、これまだ日本に入ってきてないらしいんだよね、へえ、それリキさん苗持って行って、うん、日本で広めたらとか、うんうんうん、沖縄で栽培してやったらとかってい う、うんうん、もう話もいないちょっといろいろしてたけど、いいですね、なんかのうち回すとコラボとかできるんじゃないですか、いやでもねやっぱりね、社長もあれ知ってると思うけどやっぱり農業って難しいですよね、持ってきてすぐはい来年とかってできないさ、あ、これを改良重ねて、うんうんうん、5年10年でものになるって言ったらもう俺いくつだよみたいな感じだからちょっとね、うん、農業は難しいなっていう、あ、その時間をもう長い目で見ないとね、長い目で見ないとね、だから、うん、そういうものを持ってきてすぐ成功しようと思ったらダメなのよね、うん、要するに、うん、まあ、合うかどうかを試そうというぐらいかな、うん、まあ、試す、沖縄に、うん、そういう植物が、うん、その繁殖できるような結構かどうかを試すということはいいんじゃない、う
もう試すというぐらいのつもりでやっていた方がいいと思う、うん、沖縄でもね何年前かな、もう5年以上前だと思うけど、世界 の、 そのコーヒーの産地見ると、うんうん、その沖縄のこのあれ北緯緯度っていうのかな、うん、緯度が、ま、適してるっていうかさ、うんうんうん、同じような緯度でコーヒー栽培されてるから、うん、沖縄でもコーヒーができるはずだってことで、うん、持ってきてね、うるま市の方で女性の人かな、うんね、やって、うん、ちょっと成功してますよね、そろそろ、うん、僕はそこは分からんけど成功って、ただ、いろいろと沖縄でも美味しいコーヒーができてたんじゃないですか、苦労されてましたけど、もうまた最近耳にするんで、うん、だからやっとこのいい感じになってきて、うんうん、まだそんなにね、商売的な軌道には乗ってないかもしれないけど、うんうんうん、まず試してみることが一番なのよね、うん、ですよね、試してみること、だから長い目で見ないとあれなんだけど、まあでもまあ、やる人がしかやらないしね、うん、まあ、僕らもあのせっかちだから、うん、もうパッパってこう結果が出ないと、うんうんうん、早くね、うん、そういうのだったらもう沖縄に日本にまだ入ってきてないこの最新型のものとかさ、うんうんうん、ああいうの輸入できたらなと思ったんだけどさ、今回見たら、うん、ドローンの、うん、本当にちっちゃい小型な、あーなんか飛ばしてたね、手のひらに乗るドローンで、しかもカメラ付き、うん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 、このカメラもまた精度が良くて綺麗に映るわけ、うーんで操作するのはスマホ、へスマホで操作するわけ、すげえ、上下左右とか、うん、エアセルフィー、エアセルフィーって、でもなんかフェイスブックで見た時、リキさんこれなんか女の人のところに飛ばしてたよね、いやいやいや、なんか目の前の女の人のところに飛ばしてた、違う違う、あれ俺が操作してないよあそうなのそう俺が操作してあそっかそっか、リキさんがやってると思って、うん、だからあれもなんかね、蜂じゃないけど虫が飛んでるみたいな感じなんだよね、あちっちゃいから、これ小さいわけね、ああだからこのね、開発とかがすごいスピードで、もういろんな種類があってね、うん、だこれからどこまで進んでいくのか、本当にねこの世の中、俺はねちょっとそういう簡単に使えるこのドローンをね、うん、もう小型化してるから、うんうん、もうちっちゃなバッグとかにも入るじゃん、うん、ドローンが、うん、でこれを持っていって、うん、何をしたいかっつったら、うん、温泉地に行って、うん、この男女のこのお風呂があるさ、うんうん、あれは簡単に、うん、露天風呂とかは、うんうん、簡単にこのね、なんちゅうの、仕切られてるでしょ、はいはいはい、あれドローンでパーッと飛んでいったら、うん、すごいよね、すみません、お前ガキかお前ガキか本当幼稚だよね捕まるさってヒロさん、あと捕まるよね、いやジョークだよあくまで、うん、本気で言ってないからねあびっくりした、リキさん本気だったでしょ以上本当はでもまあいいか、あまりそんな話しない方がいいと思う、何ですか気になる、所長気になる、やっぱり自信ある人は、はい、やっぱり 見てほしい、映してほしいっていう人もいるんじゃないの、うん、ですよね、そういうこと、だからまあそうですね、そうですね、いやいやいや、ちょっと話がね、いろいろ変なところ脱線したんですよ、ね、危ない危ない、あ高松マリーさんね、お金持ちになりたいな、まあみんな金持ちになりたいでしょうね、うん、お金があったら本当にバンバン投資しますよ、でもあんまり欲張らんでいいんじゃない、今ぐらいでいいんじゃない、この高松マリーさんはいや今ぐらいって知ってますか、高松さん今 3億ぐらいしかないとか言ってるんでしょ、いやいや書いてない、どこにも書いてないですよやばいね、もう勝手にファンタジー作るからね社長はいやいや、だからさ、自分は3億しかないけどもっとなりたいって書いてあるのかなと思って、いやいや、いくらあるかわからんでさ、なりたいって言われても困るよね、あそういうことね社長からしたらねいやでもね、こんないろんなね大きなビジネスの話もね、バンコクであって、うん、ぜひ投資家を紹介してほしいっていう、うんうんうん、案件もあったりして、うん、うん、すごい、うんうん、いいビジネスだなと思ったんだけどね、35億って言ってるさいやいや社長これ知ってますこのギャグ、35億、3億じゃなくて35億でしょ、うん、知ってますこれ、やるギャグ、分からないですよね社長ね、解説して、分かんないです、え、あの人の名前何でした、あの女ですよね、そうそうそう、ブルゾンチエミ、
が35億っていうなんかギャグがあるんですよ、プルゾンさんの。あのね、生命誕生したが36億年なのそれ1年若いわけ。ダメだ、社長に話したら全部そういうところにつながっていくから。36億年の前の話ですね。これ35億円、35億円ですよこれ。あ、円なの？円です。書いてないから年の話かなあのね、本当にね、あの最高ですよ。そうそうそう、ロッチマイスの高橋社長は、ね、うん、あのやっぱりこういうのを開発するぐらいの人はあの普通の人と違うね。なんかちょっとぶっ飛んでますもんね、やっぱり、ね、あの頭の回路がやっぱ違う、うん、普通の人と社長って笑ってる。面白いね、はい、いいですね今日はあのなんか久しぶりにすごいあのツイキャスでやり取りしてるから、ね、あのツイキャスを見てない人はあのあ、そうですね、ちょっとな何かなみたいな感じ、うん、意味が分かってないかな。うそうそうそう、いやいや、でも社長の面白さには気づいてますよ。あ、気づいてるね、うん、何の話なのあ、いやいや、あの今更社長、大丈夫です、あのブルゾンチエミってあの今日覚えて帰ってくださいね、はい、ブルゾンチエミ、とりあえずブルゾンチエミを今日お家帰ったら検索、ブルゾンチエミって覚えて帰ってくださいね社長、はい、ブルゾンチエミ、ブルゾンチエミ、はい、あの多分好きになると思いますよ、うん、ブルゾンチエミね、ブルゾンチエミ、その方が35億って言ってますから。あ、そう、はい、うん、興味ない社長、全然興味ない、全然興味ない、1年延ばして36億年前に出た誕生したと言えばいいのにねほらね、もう生命の誕生の話になるから、まあはい、ぜひ伝えてください、プロゾンチ、はい、はいはい、男の数だそうです、うん、35億、この世の中、世界には35億人の男がいるから、うん、でたった一人の男にああだこうだ平気だみたいな感じ、うん、ああそうか、35億もいるんだよみたいな、35億の中の一人にはあと34億9999万そうそうそういるから、社長当たってるよ、当たってるよ、あ、うん、はいはい、まり気にしない するなと、そうです、うん、そうだよ男もそうさ、男もそう、ね、はい、そうだよそうだよ、女性もいっぱいいるし、ウケる、今日もね、なんか澄み切った綺麗な夜景ですけど、うん、夜景いいですね、あのツイキャスの皆さんに見えるから、ちょっと夜景をカメラ、あのキャン君がね、ちょっとカメラを夜景に向けてみましょうね。あ、いい感じいい感じ、あ、いい感じいい感じだね、うん、ちょい左は、あ、おー、いいですね、そうそうそう、観覧車が、あー、ちょっとこれではやっぱり、見えづらいかな、うん、はい、ほんとここ B サイドビアガーデン、とってもね、うん、最高なロケーションなんでね、もうね、うん、だからオープニングの時はかなり明るいんだけど、もうこの時間でもこの真っ暗だから、うん、はい、いい感じですね、うんうんうん、はい、お届けしました、はい、ありがとうございますっていう感じで、もうこんなね、場所からずっと、お届けしてますけど、はい、今月いっぱいか、うん、もしくは11月のちょっと頭ぐらいまでだから、うん、この B サイドからお届けするのもあと4回か5回ぐらいかもしれないですけど、まあその後はまたスタジオに戻る。冬もここでやるの？いや、だからこれはまだ決まってないんですけど、うん、寒くて凍え死なんかないやいや、沖縄の寒さは大丈夫です、多分。いや、風強い。多分、あの、はい、コート着てやりましょう、じゃあ。コート着てね、はい、マフラーしてコートしてはい、いや、分かった、はい、下にまあ沖縄のね、寒さぐらいだったら全然平気だと思うんですけど、うん、だって内地って北海道とかでもラーメンの屋台ってありますからね、まあ、ちょっとカバーされてますけど、あ、屋台か、うん、福岡の屋台とかでもさ、うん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 、真冬でもあるさ、うんうんうん、あ、そうだね、なんかテレビとかで見てたらなんかビニールみたいなのが横に貼られてて、0度とか氷点下でもね、うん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 、ああいう平気でやってるわけだから、うんうん、沖縄の寒さぐらいは平気でしょう、まあ、うん、でも、うん、寒いような寒いよ、ずっと沖縄にいればまあ、地下は寒がりだからな、うん、もう北海道とか考えきれない、絶対、あ、まあ、再来週じゃあ北海道行きますんで、はい、萩原さん、はい、よろしくお願いします、うん、はい、ということで、あと放送時間大丈夫？あと3分、あと3分をね、切りますね、はい、はい、ということで、まあ、時間はちょっと少なくなりましたけど、うんうん、まあ、世間的にはね、衆議院、解散総選挙が
スタート、ね、します、うん、してます、うん、今月 の、 あの10日が、告示、はい、でね、22日が投開票という形になってますんで、うんうんうん、はい、ね、どうなるか、国政、今、ワイドショーを見たら、ずっとね、小池さんとか、うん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 、いろんなね、出てますけど、うん、どうやら三つどもえに仲たちが整いたような感じなんで、うん、沖縄でもね、はい、そう、いろいろね、あるんですよ、はい、もう我々も、白い恋人、よろしくお願いします。あ、高松丸さん、ね、あ、僕好きですよ、それ買って食べようと思ってるけど、うん、沖縄もシェアオフィス持ってきましたね、そうですね、選挙、はい、はい、もう、来週はね、多分ゲストに、その今衆議院選挙で、うん、真っ最中の、国会議員が、はい、来るかもしれない。あ、来るかも、はい、放送前のちょっと情報で、はい、そういった打診がありましたんで、お、はい、飛び込みで来るかもしれないです。いや、その方じゃないです、その方じゃないです、高松さん、はい、オレンジの方じゃなくて、はい、別の方なんですけどね、はい、オレンジの方も友達ですよ、僕僕の結婚式の、来賓の挨拶でした。へここだけの話、すげえ、はい、懐かしいな今、ね、もう丸一になっちゃったから、うんうん、はい、丸一、そうそうそう、まあ、バツイチのことですけどね、はい、はい、ね、今回ね投票率上がればいいんだけど、うんうん、大体今のおおよその予想では 58% かなっていう、うーん、前回 61% か 62% ぐらい言ってたんだけど、多分 58% あたりになるんじゃないかなっていう、予想ですね、うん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 、はい、まあ、本当にもうこれから忙しくなりますけど、はい、まあ、選挙必ず、ね、投票しましょう、はい、はい、ということで投票に行くことが大事なんで、そうですね、はい、うん、皆さんね、一票大事に、必ず投票所行って、期日前投票でもいいですからね、投票するようにしてください、はい、ということで、今日もね、B サイトからお届けしましたけど、続きはその皆さんもどうもありがとうございました、はい、社長もどうもありがとうございました、ね、はい、今日も楽しかった、はい、また来週よろしくお願いします、はい、バイバイ、